バドミントンファンの皆さん、こんにちは。千葉県市原市にありますハニーソフィアです。今日はこの体育館で行われますザ・レジェンズ・ビジョン・プレゼンツミックス&マッチバドミントンチャレンジをライブでお送りしていきます。実況は私矢野由志子、そして解説は藤垣ペアとしてロンドンオリンピックに出場し、日本人として初めてのオリンピックメダル銀メダルを獲得した藤井瑞希さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今日のこの大会ですが、顔ぶれが豪華。そうですね、はい、もう本当に世界トップレベルの日本代表の選手が集まってますし、いやもう楽しみでしかないですね。その世界トップの選手たちに加えて中学生も入ってくるというね。はい、はい。で試合形式のちょうどご紹介しますが、ちょっとこれが、いつもと違う大会ですので、おいおいご説明していこうと思います。さあ、まもなく選手が入場してきます。 This is Mix and Match。The Legends Vision presents Mixed Match Badminton Challenge. Ladies and gentlemen, let's welcome our teams and players. First team, punch shot. Captain Kento Momota. Currently ranking number one in the world for Japan's eighth player, and also the Guinness of the World Record for 11 straight.From the Saitama Sakai Junior High School, Yuna Wakagawa, captain for the Saitama Sakai Junior High Team, an outstanding player who played a key role in leading his team to victory at this year's Badminton Festival's men's category. And next, we have Team Kansha Class member from Saitama Sakai Junior High School, Wakagawa.The Sakai Junior High women's doubles played an important role in leading the women's team to second place in the Badminton Festival. And ladies and gentlemen, let's welcome our next team, Team Success. And here's the captain, Akane Yamaguchi, currently the top player in Japan and ranking third in the world, debuted as the youngest player to be part of the Team Japan.Blessed with natural instincts as a player and considered to be a genius from the rivals. Keep an eye out for a dynamic and aerobatic playing style. And next, let's welcome Takeshi Kawana. Team with Sonoda known as the Soul Cowboy Pair. And one of Japan's top players ranking fourth in the world. Let's keep an eye out for his dramatic and very acrobatic super plays. And next. And our next player is Aita Higashino. Team with Blood Thunder for the mixed doubles. The Wada Hina pair has no enemies in Japan. The first Japan mixed doubles to take away the win in the All England Open in 2018. Their aggressive play style is a must see. And here's our next player.Come to the
そしてさらにその先の未来に向けてバドミントンはもちろんスポーツの熱を冷ますことなく普及発展していくことを願って The Legends Vision の考えのもと本日迎えたこの大会を世界の各地で行う運びとなりました。この大会を通じて選手はもちろん世界中のバドミントンファンが笑顔になってくれることを願っています。And now, ladies and gentlemen, we'd like to take this time to recognize the healthcare workers that are fighting on the front line against this invisible enemy. Please join us to send them a round of applause to express our gratitude. まずは依然として新型コロナと戦っている医療従事者の方々への感謝とエールを込めて皆様拍手をお願いいたします。And now we'd like to move to our photo session. さあ、それではここで記念撮影に移りたいと思います。コート上で今オープニングセレモニーが行われていますが、藤井さん、やっぱり改めて見ると顔ぶれが豪華ですね。そうですね、やっぱり本当に久しぶりに見たというか、はい、なんかユニフォーム着てこうやってこう立ってるだけでもかっこいいっていうのを感じてしまうぐらい。そうですね、はい、もう桃田選手、山口選手というこの日本の、男女のシングルスの2トップいますし、それから、元オリンピック代表もいるし、全日本で戦えばもうトップに大体勝ち上がっていくような選手ばかりと。そうですね、はい、でさらにジュニアの選手もいますからね。そうですね、ちょっとこの入場のところでジュニアの選手はね少し緊張があるかなという表情がちょっと硬かったですよ ね。そんな感じのところがありましたね。今記念撮影が行われていますが、こうしてキャプテンが一番前に立ってちょうどピラミッドのような形、こういう形で、両チームの選手が、並びました。桃田選手のチームがチーム感謝、そして山口選手のチームがシックスセンスというこういうチーム名もついて、それぞれの、ユニフォームを着ての登場、これも今回一度限りですかね。そうだと思います ね。やっぱり色も全く違いますし、本当こうやって立ってるだけでかっこいいですよね。かっこいいですね。パキッとしますよ ね。絵が。これをもうナショナルチームのね、ユニフォームしたいぐらいのね、かっこよさがありますね。これから試合が行われていきます。ミックス&マッチバドミントンチャレンジ、こうして男女も混合、そして、中学生もトッププレーヤーの中に加わって行われる大会で、さらにいつもとは違うルールで試合が行われます。優勝チームには、賞品もプレゼントされるということで、まあ、このあたりはお互い太田選手もそれから山口選手も意地をかけて戦うんじゃないかなという、これドラフトで選手を決めたそうですね。そうですね、で作戦もしっかり考えている雰囲気ありましたね。はい、はい、この大会の優勝チームや協賛いただいた大正製薬様から、商品がプレゼントされることになっています。リポビタンゼリーが贈呈されます。
こちらです。さあこの後いよいよ試合が始まっていきます。今までにない大会の形式ルールで試合が行われます。さあそれではその大会のルールをご説明しましょう。 A brand new badminton concept brought to you by the Legends Vision. Mix and Match is a team competition of strategy and survival. Two teams of six champions, each with different skills and strengths, compete over five games, two singles and three doubles. Each game is simple.The first to 30 points in singles and 15 points in doubles. But each player only has 10 flights. A flight is a chance to win a point. And they only use one flight every time they play for a point, which means no single player can have enough flights to remain on court and win a game alone. If they all use their flights, they are eliminated for the rest of the game. Team captains must decide when to swap their players between points to find the best matchup. Choose wisely, and they'll win. A poor mix means certain defeat. The winning team is the one who uses the best strategy to outsmart and outplay their opponent. This is Mix and Match.というルールなんですが、まずは試合としてはダブルス、シングルス、ダブルス、シングルス、ダブルスとこの5試合を行います。それぞれ選手がコートに立ちますが、1点ずつ入っていくごとにそのコートに立っている選手、シングルスあるいはペアですね、この選手たちのフライト、これが減っていきます。10フライト、10ポイント入るまでに交代させるのか、それとも10ポイント入るまでずっと続けさせるのか、そういったところもキャプテンの、頭の使い方次第とこうなってくるわけですが、ここがね、さっきも VTR でご紹介したように、例えばシングルスですと1人の選手で最大出られるのは10ポイントどちらかが通る、あるいは、5対5とか7対3とかそういうところまでしか出られないので、勝ち切るまでは何人か選手をつながなきゃいけないですね。そうなんですよね。なのでシングルスの交代のタイミングですよね、はい、ここを一ラリーで終わらせるのか、それともまだ連続プレーさせるのかっていうのを、本当キャプテンがすごく交代のタイミングが重要になってくるのかなと思いますし、そうですね、まあ、さらにこのチーム編成見てみても、はい、こうシングルスが感謝のチームの方はシングルスが3人、はい、日本代表の方にいて、はい、でこのシックスセンスの方は2人しかいないんですよ、はい、というところでその作戦でシングルスを取りに行くのかとかっていうのは結構重要になってきますね。そうですね、はい、なかなかこれは考えながら見なきゃいけないというところになってきますが、それでは改めて両チームのメンバーをご紹介しましょう。まずは桃田健人選手率いるチーム感謝、このチーム名キャプテンが考えたんですが、その理由など桃田健人選手こう語っています。一人でバドミントンすることはできないですし、対戦相手がいて、チームメイトがいて、監督コーチがいて、でその場所を提供してくれる方々がたくさんいて、そういう人たちに感謝の気持ちを忘れないためにも感謝でいきたいと思います。という、チーム感謝の桃田健人キャプテン。桃田選手の他には、穂木拓郎選手、佐藤沙耶香選手、大堀彩選手に、中学生2人、中川優奈選手と、橋村若菜選手が加わって、この6人でチームを構成しています。さてもう一方は、山口茜選手がキャプテンを務めるシックスセンス、こちらも山口選手にチームの名前の由来を伺っています。練習してきた技術だったり、そう経験してきたことっていうのももちろん重要だと思うんですけど、緊迫した場面でもひらめきだったり、はいはい、第六感っていうのを大切にやっていけたらもっともっと楽しめるかなっていうふうに思うので、シックスセンスにしました。はい、という山口茜キャプテンですが、この山口茜選手の他には鎌田武選手、東野有沙選手、常山幹太選手、そして中学生の小原美久選手と野口俊平選手が加わっています。この6人、それでは第1ゲーム、まずはダブルスからです。 This is Mix and Match。 ダブルスは15点入るまで、試合が行われます。
このまずダブルスどういうペアを組むのかというところが非常に興味があったんですが、まずチーム感謝の方ですね、保木卓朗選手と中川優奈選手のペア、それから佐藤沙耶香選手と大堀彩選手のペア、桃田賢斗選手と橋村若菜選手のペアと、こういう3ペアで戦います。一方のシックスセンスの方は、神村武選手と東野有紗選手のペア、それから常山幹太選手と小原美久選手のペア、そして山口茜選手と野口俊平選手のペア、こういうペアになりました。藤井さん、このペアを顔ぶれを見ていかがでしょうか。そうですね、まあ、本当に見たことないペアになりますし、さらに佐藤大堀ペアはもう左利き同士ですよ ね、 女子のね、なので相手からするとちょっとやりにくいのかなという部分もあったり、 あとは桃田選手と組む橋村選手が緊張しないかどうかとかですよね、はい、そうですね、はい、そういうのも気になりますね。むしろギネスブックに登録された桃田選手と中学生が組むわけですもんね。そうですね、で今映ってますが、この神村東のペアっていうのも、ダブルスの、まあ、日本の男子の第一人者と、そしてミックスダブルスの第一人者女子の方ですが、こういうペアになりました。これはね、このペアでなんか世界大会戦ってほしいなと思えるようなペアでもあるんですけどね。いやもう本当神村選手ももともとミックスもすごい得意な選手ですし、はい、どうなんですかね、ミックスっぽくいくのか、それともダブルスっぽくいくのかっていうのは、まあ、ただ相手が男子なので、まあ、ミックスで戦ってみてもいいのかなっていう部分もあるんですけど、はい、どっちできますかね。そうですね、はい、東野選手割と男性的なプレーしますね。そうですね、はい、そのペアと対戦する、チーム感謝の方はこちらのペアです。それではじゃあ第一試合やりたいと思います。まず、保木卓朗選手、小林優吾選手と組んでのホキコバキペアで有名ですが、それとペアを組むのは中川優奈選手、埼玉栄中学です。東野さん2サーブ、サーブ注目のミックスアンドマッチ、最初のゲームダブルスのプレーが始まりました。東野選手のサーブで始まった、ホキ選手が打ってます。前の捉えたのは中川選手、いや迫力ありますね、ますね、出だしから、打ってますね。そうですね、はい、これでまずワンポイントチーム感謝に入りました。女子のスマッシュでもしっかり決まりました。ワンオール、まあ、この日本のトッププレーヤー非常にリラックスな表情で試合が始まっていますが、1ポイント入るごとにこのコートに立っているペアのフライト、これが減っていきます。ですから今2フライト使ったことになります。これあのスタミナポイントというふうに考えていていいと思いますが、まあ、続けて保木選手が打ちましたが、東野選手返しています。ここはカブラ、おしっかり取りますね、声出して打ってますねすごい声が聞こえてきます。お、取りました。一つ中村選手がずっと続けて、もう岡村選手打ちっぱなしという状況です。でも岡村選手のスマッシュ、中川選手しっかり取れてますよね。そうですね、自信になりますよね、こうやって取れるとね、はいはい、ポイントは今2対1、チームシックスセンスがリード。これでフライトは3つお互い使っています。カムラがここへ返してきましたがアウト。サービスオーバー、キャプテンの桃田、チーム感謝のキャプテン、こちらシックスセンスのキャプテンの山口、いいところに落としてきました。後ろのホキ狙いました。そうですね、今しかも中川選手がちょっと、はい、あ、選手交代ですね。ここで交代、まだあのフライトは5つ残っている状況の中での交代です。先に変えたのはチーム感謝、桃田選手がここで変えました。2つ目のペアはこれも注目です。佐藤沙耶香選手と大堀彩選手の女子左利き2人のペア、こういうのを見たことあります。ウォーミングアップとかでたまにこうちょっとレクリエーションっぽくやってる時はありますね、シングルスの選手が、はい、大堀が羽村を目がけて続けて打っています。前に落とす、ここは拾って東野、ここはですね、あのナショナルチームの選手の戦いという形になってますよね。そうですね、
なのであっちの2人はもうダブルス2人ともできますし、はい、こっちのペアはあのシングルスができるので長いラリーは得意でしょうね。あそんな感じの今展開になっています。と手前に来た、まあ、レシーブに回るとシングルスの選手はなかなかそのリズムについていけないこともあるんですよね、はい、これでポイントはシックスセンスが 4-2 2ポイントリードというところで、今度はシックスセンスがチーム、ペアを変えます。入れ替えました。ここでシックスセンスは6ポイント入ったところですので、フライター6つ使ったところ、常山幹太選手と小原美久選手のペアが入ってきました。今日の中学生はいずれも埼玉栄中学の選手、今年の、まあ、大きな大会中学生の大会もなくなったんですが、その代わりに行われた大会では、埼玉栄高校は、中学は男子が優勝、そして女子が準優勝、団体では中学大活躍をしたという、その、埼玉栄中学から4人の選手がそれぞれ両チームに分かれて出場しています。この球は惜しくもアウト。ポイントは3-4、感謝が追い上げて1ポイント差。これはかなり競ってますから、藤井さんが選手の交代どのタイミングでいくかっていうのは、これあのキャプテンの腕の見せ所ですね。そうですね、特にこう終盤ですよね、はい、終盤にどういう変え方をするかっていうのが結構、今まだ多分みんなこう様子見ながらというか、ちょっとこう体の動きを見ながらやってる状況なので、多分後半競ってきたりすると、だんだんみんなも集中力上がってくると思うので、そこでどう当てるかですよね、ポイントは 3-4。 おお、ここは、見事に小原選手が決めました。クロス、ナイスレシーブでしたね、はい、5-3、 5-3、 シックスセンスリードです。まあ、両チームともにキャプテンはこのペアを早めに変えたということは、長くコートに一つのペアを置いておくというではなくて、こまめに入れ替える作戦かもしれませんね。そうですね、でやっぱりこう普段組まないペアというか、なかなかないペアなので、どれが一番調子がいいのかというのも結構で見なきゃいけないと思うので、そうすると出だしはやっぱ短い方がいいですよね、はい、常山選手のこのシャトルがネットを下から突き上げるような感じで越えて相手コートへ。ポイント6センスに入って 6-3 になったところで、チーム感謝はペア変えました。キャプテン登場です。桃田選手、桃田健人選手と、橋村若菜選手の、これは男女のペア、これでお互いが男女のペアになりました。返した、常山、ここは後ろから橋村、桃田がバックハンド、ここはうまく前に持っていきました。小原選手、なかなかこの辺多彩なショット持ってますね。早かったですね、今前に出るのも早かったですし、もともとシングルスプレーヤーだと思うんですけど、前のタッチも早いですね、後ろへ上げる。これあの女子の選手はどちらも中学生で、同じ埼玉栄中学、よく知っているわけですが、そこにあの、日本の男子のナンバーワンとナンバーツーの桃田選手と、常山選手が入っているという、このコンビネーション、ここでシックスセンスが 9-3 とリードを広げました。で、おペア交代です。15点選手というのがこのダブルス、そのゲームを決めるまであと6ポイントというところで、シックスセンスはペアを入れ替えました。今度は山口茜選手と野口俊平選手のペアです。後ろに野口選手、前に山口選手の形、ここはモータが打ちます。あ、男子に決めて、これあの桃田選手の球を取るってなかなか大変だと思いますが、そうですね、今のも男子に打つって多分決めてたので、結構力グッと入れましたよね。チーム感謝ももうちょっとこれはね、失点これ以上はあんまり取られたくないでしょうからね。そうですね、ただ、お互いが1ポイントどちらかが取っても、とにかくこのフライトというのが減っていって、桃田橋村のペアは、5フライトを使っています。10フライトまでしか試合に出られませんということになると、どこまでこの、桃田橋村のペアで行くのか、7-9まで追い上げてきました。
バドミントンというのはこの点の入る流れみたいなものがありますしね。そうですね、一気に流れ変わるので、はい、やっぱり今もう完全に感謝の方に来てますよ ね、 すね、ただもうあとフライト3どちらか、合わせて3ポイント入ったところでこの桃田橋村ペアは、10フライト使うことになります。そのあたりキャプテン今プレーしながら頭の中入ってますかね。どうですかね、慣れてないのでなかなか今多分追いつくことに必死ですよね。8、9、1ポイント差まで来ています。ポイントは1ポイント差。ここはもう中学生打ってきました。桃田めがけて打ちました。野口新平選手のポイント決まった。さあもうあの桃田橋村ペアのフライトポイントはあと2つ。 10-8 チーム 6センスがリード。ここで桃田選手が手を上げましたか。あと1つフライト残したところで交代。ポイントは 11-8 シックスセンスがリード。あと第1ゲーム、4ポイントというところまで迫って、ここで、今度はまた元のペアが戻ってきます。保木中川ペアが戻りました。これは左上のスコアとそのフライトポイントも両方見ながらあの我々も放送しなきゃいけない。そうですね、結構忙しいなと思いますが。お、前に出てのショット、後ろへ持っていった。ここはネットにかかりました。やっぱり後半になってきて、はい、みんなこう集中力上がってきてますよね、ラリーのレベルが上がってますね。体もだいぶほぐれてきているということですかね。12-9、ここはサーブがネットにかかったか。9-12プレッシャーかけていきましたね、青木選手。前の山口、後ろに上がった野口、ここはネットにかかりました。さてここでもう今出ているペアはあとフライトが1つに中川保木ペアがなったところ、ペアが、はい、使い果たしましたので、え、次のペアを、それから山口選手と野口選手のペアのフライトポイントが消えましたか。10ポイント出ている間に入ったわけですね。今下、右下の山口、それから野口の2人の名前のところ、白いマークが、これがフライトポイントなんですが、それがなくなりましたので交代で、山口選手と野口選手のペアはもうこの第1ゲームはこの後は出られません。残ったペアで戦わないといけない。ポイントは今12-11、ここで12オールになりました。12オール。そして今度はチーム感謝の方が、あと一つまだフライトポイントが残っている、桃田選手と橋村選手のペアが出てきました。この2人もあと1なので、はい、この2人で終わりです。ネックスの内藤監督が今日はレフリーを務めているんですが、一つ一つそういう説明も加えながらです、確認をしました。さあここはですから桃田橋村ペアはどうしても点を取りたいところ、取りました。これでリード逆転です。 13-12、 あと2ポイントということでですね、チーム感謝の方は保木中川ペアもポイント、フライトポイントを使い切りました。そして桃田橋村ペアも使い切りました。ですから残っているのはこの佐藤大堀ペアだけということで、この後試合続行です。ただあと2ポイントですからね、はい、チャンスありますよ、はい、佐藤が上げた、後ろから田村、外、もう1本前、向こう側は田村、東のペアが出ています。ここはネットにかかった。チームシックスセンスがここでまた追いつきました。13オール。ロングサーブ、これどうでしょう、入ってます、いいんです。お、大堀選手が手を挙げてチャレンジを要求しているようですが、チャレンジはあるんでしょうか。いや今あのいいんです、あ、いいんですね、際どいところでしたね、今言いましたけどね、チャレンジないんですね、残念ながら。シックスセンスが1ポイントリード、あと1ポイントで第1ゲームシックスセンスが取ります。ここはどうか、田村前に落とす、打ってくる、佐藤へ
もう一本今度は大振りへ佐藤の前、東野が下がって打つストレート、東野上げる、今度は大堀、そして佐藤前に出ていっている、決めた。最初は14オール、これは第1ゲームから大変なことになりました。さあもうとにかくあと1ポイントです。これで決まります。どっちが取るか、どっちが取るか分からないですよ ね。第1ゲームから大激戦になりました。サーブはチーム感謝、佐藤選手のサーブ、東野選手へロングサーブ出しました。カメラが前で落とす、もう一回、もう一回、佐藤倒れている、拾いきれない。第1ゲームはチーム6センスが取りました。いやー、目まぐるしくペアは入れ替わるし、ポイントも大激戦になりましたし、面白かったですね。いやもうあれは多分1回目に桃田選手が出た時に、はい、そこがちょっとポイントだったかなと思うんですけど、そこで多分桃田選手はリードして渡したかったんですよ、でも2回自分でちょっとミスしてしまってリードできなかったんですよ、だからあそこでリードして渡しておけば結構いい流れで、そのホキ君、ホキ選手たちの時に決めれたかもしれないっていうところがあるので、いや結構、ギリギリのところでしたね。そうですね、もうあのチーム感謝の方は、ホキ中川ペアも桃田橋村ペアもフライトポイントを使い切って、もう残ってるのは佐藤大堀ペアだけになった状態、そこで14-14 14オールのジュースまで行きましたが、最後の1ポイントを取り切ったのは、チーム6センス神村東野ペアが取って、まず第1ゲームはチーム6センスが1つ、リードをしました。この後はシングルスが行われます、選手へのインタビューもこの後予定していますので、まず第1ゲーム終わったところでの感想を聞いてみようと思いますが、さあそれでは、インタビューしたいと思いますが、まずは、チーム6センスのキャプテンの山口選手、はい、第1ゲームを取れました、感想はいかがですか。いや、先手取れてよかった、一安心してます。あの選手の交代、ペアの交代は思い通りできました。いや、ちょっと難しい、どういうところが難しいですか。残りのライフとかを考えながら交代するっていうのが、得点とか失点の流れもあると思うので、いろいろ考慮しながら考えるというのは難しい。そうですか、今度はシングルスになりますが、ここでもその頭を使いながら選手の交代考えながらやりますか。流れに身を任せていきたいと思います。はい、わかりました、ありがとうございます。そして、残念ながら第一ゲームは落としましたが、チーム感謝桃田キャプテン、桃田キャプテンがずっと結構長く中盤で、3組目として出てましたけども、頭の中で自分のそのフライトポイントっていうのは計算できてました。そうですね、ちょっと点数離されてたので、追いつこうと思って、長めにコートにいたんですけど、ちょっと采配難しいんで、また作戦変えて、挑みたいなと思います。もうちょっと細かく変えるとか。そうですね、そうですか。あのシングルスはどうしましょう。シングルスプレーヤー多いチームなので、本当に連続得点してる間はずっとその人で、いきたいなと思います。はい、わかりました、ありがとうございます。両キャプテンにお話を伺いました。というわけで、やはりあの藤井さんがおっしゃってたようにね、桃田選手が長く出てたのは自分のところで流れをつかんで、有利に試合を進められるかというところまで行ってた、我慢してたんですね。そうですね、だから本当最後の2本がちょっともったいなかったですね。そうですね、さあこの後は第2ゲームのシングルスです。This is Mix and Match. All right, let's start game two. さあこの後はシングルスが行われます。ミックス&マッチバドミントンチャレンジ。まあ初めてのルールの中での試合ですので、我々もちょっと手探りの部分はあるんですが、さすがに藤井さんはここが勝負どころっていうところが第1ゲーム分かってたみたいで。そうですね、やっぱりそのフライトが10しかないっていうのが結構ポイントになってきて、やっぱ2個ぐらい残しておいた方が順番を変えれるんですよ、最後に。そうですね、でもやっぱ1個だとちょっと変えきれなかったなっていうのがありますよね。
さあ今度はシングルス、シングルスは30ポイントどちらか先に取るまで、ラリーが続いていきます。これもフライトポイントはフライトは同じで、1ポイントどちらかの選手が取るごとに、その今コートに立っている選手のフライトが1つずつ減っていくというこういうルールで、まずはキャプテン同士の対戦から始まっていきます。第1ゲームを取ったシックスセンスはキャプテンの山口茜選手、そしてチーム感謝は桃田健人選手。いやまずこれは普通では見られないわけですからね。いや本当そうなんですよ、やっぱり桃田選手と山口選手がプレーするんですよ、なかなか見れないということでちょっと興奮しますね。これはあのナショナルチーム の、 あの合宿でね、トレーニングセンターで男女がこうして試合をする、あるいは練習するってことあるんですか？はありますね、それもあるんですけど、やっぱりこういうなんかちょっとこう試合形式の中でって、いやもう10点見たいですよね。10点見たい私の思いですけど。ということはまあ5-5、5-5とかね、そうですね、6-4とかね、その辺まで続くのかなというふうにも思いますが、さあ試合始まりました。山口選手のサーブです。桃田選手がどう打つかで、シックスセンスっていうぐらいですから、本当に山口選手っていうのは第六感のね、アクロバティックなプレーしますからね、もう本能的ですからね、お最初のポイントは山口選手取りました。これ第一ゲーム取ったということでキャプテンとしてはホッとしてるところもあるでしょうから。しますよね、やっぱり団体戦の最初のゲーム取れることができたら本当に余裕ができるんですよ、はい、ここはドロップショットを落としていきました。2ポイント選手、これ桃田選手やっぱりリードして次の選手に渡さないと、あ責任ありますね。そうなんですよね、桃田選手は去年2019年は世界選手権、アジア選手権を含め、それから、ワールドツアー合わせて全部で11勝、これギネスブックに登録されました。山口茜選手は日本の史上最年少で、ナショナル入りを果たしたという選手、前回のリオデジャネイロオリンピックにも出場しました。奥原選手と当たったってもったいなかったですね、あれね。悔しかったですよ ね、 ね、本当にどうして日本同士で 準々決勝を戦わなきゃいけないのかなと思いました。3-1 でシックスセンスリード、はい、見てみます。間がありました。桃田選手退きました。早い段階でまだ、フライトは4つ消費したところで、まだ6つ残して桃田選手1回ベンチに下がります。佐藤沙也加選手が出てきました。これ新旧女王対決ですよね。そうですね、懐かしい感じもありますよね、はい、佐藤沙也加選手が、怪我から復帰して全日本の女王になった時の決勝の相手が山口茜選手だったわけですよね。そうですね、これ名勝負でした。いいショットです。山口前に落とす、山口選手動きがいいですね、はい、ここで山口選手も交代、5ポイントフライトを消費したところで変わります。桃田選手が6ポイント残して、山口選手は5ポイント残して、さあ今度は神村選手がシングルスで登場。神村園田、そのカムペアで、オリンピックを目指すこの田村選手、今日はシングルス相手佐藤沙也加選手、佐藤選手がポイントを取りました。 2-4、 ここは拾ってクロス上げました。後ろまで下がって佐藤、カムラのバックハンド、なかなかうまいですねこれ。今のは本当ダブルス的なレシーブというか、速いタッチでクロスに打ってましたね、はい、今映っている白いマーク、これがフライトポイント、これが減っていきます。ワンポイント入るごとにお互いのポイントが減っていきます。クロス、佐藤選手がコーナーギリギリいっぱいのところに決めました。はい、ここで今度は、シックスセンスの方が選手交代です。小原選手が出てきました。桃田選手はどうするのか、佐藤選手はそのままか、
相手を見たらダメなんですね。帰るかどうかを促されてるんですが、思った選手は次行きます、はい、それではプレゼントです。そのまま行きますか。さあこれはベテランの佐藤選手と中学生の対戦。これネット前にうまく落として小原選手がいいショットを打ちました。落とす。その後は奥へ。ここはネット際でセラピー上げました。小原選手クリア。もう一回踏み込んでクリアです。クリアの応酬ヘアピン佐藤。さあここは少し浅くなった。あネットインです。佐藤選手のポイント。ただ今小原選手もしっかりラリーできていましたよね、最後ちょっとネットインだったんですけど、はい、しっかり動けていると思います、はい、中学生がねロンドンオリンピックの日本代表と今戦っています、全日本女王にもなった佐藤選手。ここでチーム感謝は選手交代。沖拓郎選手が登場。 4-5 ポイントは1ポイント差。前落とす。いいショットです。逆をつきました。沖のクリア。小原選手がネットクロスを切った。その後後ろの球これはアウト。北選手、ただ小原選手さすがですね。これねいいショット打ちますね、後ろから打つカットも鋭いですし、はい、ネット前もクロスネット、ね、ヘアピン打ってたんですけど、はい、素晴らしかったですね、はい、その小原選手 6-4 6センス、2ポイントリードというところで交代。今度は、同じ埼玉栄中学の野口俊平選手登場。男子と男子の打ち合いになります。向こう側チーム感謝は沖拓郎選手です。大きなクリア後ろへ。どうだ、これは入っています。まあ、チーム感謝としては第1ゲームのダブルスを落としてますので、このシングルスは何としても取りたいところでしょうが。そうですね、でさらにこう前半でやっぱリードしていた方が、はい、後半競った時に、例えばさっきみたいに本当は後半にこの選手出したかったけどっていうことが起きると思うので、やっぱリードできる時にリードしといた方がいいですよね、はい、これホキ選手結構、まあこのまま立っているとライトポイントを使いそうな感じはありますが、どこまで伸びた選手、この北選手で引っ張る。ここがアウト。アウトです。アウトですか。アウト。すいません。北選手は、まあ、チーム感謝今 5-7 と追い上げたところ、2ポイント差。野口選手が上げます。さあここは奥へのクリアでした。ジャンプしてスマッシュ前拾った。今度はこのスマッシュを決めました。容赦なく打ちましたね。今いいコースでした、ね。はい、ホキ選手はこれでフライトは4ポイント使っています。はい、チェンジになります。で、変えますか。野口選手キャプテンが選手の交代を告げました。次に出てくるのは大堀彩選手。大堀選手登場です。去年の全日本総合は準優勝、山口選手を破って決勝進出したという大堀選手です。この野口選手、それからもう一人、中川優奈選手と埼玉栄中学からは2人男子の選手がこの大会に出場していますが、この埼玉栄中学男子は今年全日本中学の選手権がなくなった代わりの大会ではチームとして優勝しています。いいところに決めました野口選手。相手は左利き、そして結構女性の中では長身の堀選手、それと互角に渡り合ったような感じのラリーだったんですね。そうですね、さあ今度は6センス8-6リードの場面で東野有紗選手が登場。東野選手のシングルス見れるのなんてなかなかないですからね。いやこの選手は本当に動きが速いですから。さらに高校の時ダブルス組んでた2人ですよね。そうですね、そうですよ、同級生で、はい、それがチームに分かれて、今大堀選手が一つポイント取りましたんで 7-8。 ジャンピングスマッシュ、これが得意。ミックスダブルスやってるとこのジャンピングスマッシュが男子選手に通用するんですよね。そうなんですよね、タイミングが取りづらいんですよね、はい、十分ためを作ってジャンプして打ちます。
ここでポイントは9-7、第1ゲームのダブルスを取ったシックスセンスが2ポイントのリードになりました。このシングルスは30ポイントまでですから、これ結構この点の取り合いを見ていると藤井さん長丁場ですね。そうですね。でやっぱもうチーム感謝からするとシングルス の、はい、あの選手が多いので、必ずシングルスは取っておかないと、はい、またダブルスになった時にきつくなると思うので、ここは絶対取りたいところですよね、はい、長いラリーになりました。クリア、先に打っていったのは東野。このバックハンド追い込まれた、そこを堀出ました。まだ東野拾っている、これがネットイン。いやー、これ東野選手よくレシーブ粘りましたね。そうですね、だんだん息上がってきてるんですけどね。きつそうですよね。まあ、ダブルスだとどちらかの選手に任せるっていうところがありまして、それで息を入れるということあるんですよね。そうなんですよ。なのでやっぱシングルス選手がダブルスをしても息はあんまり上がらないんですけど、ダブルス選手がシングルスをした時の息の上がり方って異常なので、はい、相当疲労が来ると思うんですよ。これ来る。はい。なので第2ダブルスとか、まあ、はいはい、第1シングルス、あ、第2シングルスとか、はい、まあ、第1シングルスの終盤ですよね。だんだん多分ダブルス選手体が動かなくなってくるので。お、山口茜選手がここで選手を交代させます、向こう側の、チーム感謝は中川優奈選手が出てきてのプレー。ここでワンポイントを取ってチーム感謝が8-10と2ポイント差を追い上げたところで、シックスセンスの方は常山幹太選手が登場。クロス、いいところ決めました。ナイスショットですね。ワールドツアー優勝経験者に対してあのクロスでポイント取るんですもんね。そうですね、中学生がいいカットでした、中川優奈選手がチーム感謝のシングルスプレーヤーとして今コートに立っています。大きなクリア、この球はわずかにアウト、際どいところを狙いました。11-9でシックスセンスがリード2ポイント。大きなジャンプしてのクリア、それから前、上がりきりません。常山、おお、常山選手からこの中川優奈選手のポイントを積み上げます。10-11と追い上げています。1ポイント差。ここのネット前のショットは惜しくもネットが弾き返されました。12-10、シックスセンスリード。まだこの2人のラリーが続きます。感動、追い込んでクロス、見事なショットです。中川優奈選手、また1ポイント差。まだいきますか。まだいきますね。これいい勝負ですね。そうですね、あんまり体は大きくないんですけど、はい、中川選手のあのショットっていうのがすごく力強かったり、柔らかい球もあったりっていうので、多分常山選手もやりづらいんだと思いますね、はい。165cm という中川優奈選手、これジャンプしてためを作ってね、どっちに打つのかっていうのが少し読みにくいところがありますよね。柔らかいですね、体の使い方が。あ、惜しい。これネット前、相手をネットに寄せようという球でしたがネットに当たりました。まだ行きますか。これちょっとあのキャプテンもそれから他のチームメートの選手もこの2人のラリーに見入っちゃってるような感じがありますけどね。そうですね、いい勝負になってます。まだ行きます。 14-15、 後ろどうか、これがアウト。さあチーム感謝、これで追いついた。なんと、この常山幹太選手と中学生中川優奈選手のこのラリーで、追い上げていったチーム感謝がついに追いつきました。 13-0、これはネットです。ずいぶんこれポイントを使ってると思うんですが、まだ変えませんか。使い切っちゃった。中川優奈選手大健闘、10ポイントここで使いました。フライトを使って、もうこの中川選手はこの第2ゲームシングルスには登場できません。代わって出てきたのが橋村若菜選手です。
後ろ前に持っていった球を後ろへやって、この球がイン。橋村選手もあのダブルスメインでやっているので、ああいうフェイントっていうのは本当シングルス特有というか難しいですよね。それでフットワークのリズムを変えなければいけないので、ちょっと足が出ませんでしたね。でも常山選手がチームメイトの方を見てたっていうのは、橋村選手にそれやるかっていうような感じの表情だったのかもしれませんけどね。さあここで今度はシックスセンサー東野有紗選手が出てきました。さっき結構ねあのラリーが続いたところで少し消耗したかなという藤井さんがおっしゃってました。いいところに落としました橋村若菜選手。シーソーゲームですね。チーム関心追いつきました。15オール。バックハンド、ここは帰れません。左上に出ているスコア今 16-15 となってチーム6センスがリード。これがこのシングルスのスコア。その右に出ている 15-14 というのは第1ゲームのダブルス、これは15点先取のラリーですが、そこで6センスが取ったということで1ゲームまず6センスが取っています。桃田選手がここで登場してきました。桃田対東野、拾った、ボディいった、ガッツポーズ東野。キャプテン、ここは何としてでも桃田選手としてはリードを取るところまでいかないといけないですね。そうなんですよ、もうフライトがそんなに残ってないので、はいはい、やっぱり自分が点数を重ねないとっていう気持ちが大事ですね、今。その桃田選手に山口茜キャプテンは野口俊平選手をぶつけてきました。ここも楽しみです。あと数年後にはこの対戦があの全日本総合で見られるようになるかもしれないですよね。そうですね、やっぱ一緒のコートでこうやって点数を取り合うことがないじゃないですか、はい、試合じゃない限り、なので本当に貴重な体験ですよね、はい。さあ野口俊平選手がまず一つ桃田選手からポイントを取りました。 18-15 リード。このシングルスは30ポイント取るまで続きます。どちらが30ポイントを取るか。第1ゲームのダブルスはまずシックスセンスが取っています。青いユニフォーム、赤のキャプテン桃田選手がここは中学生の球を必死に追いかけている。しかし決めたのは野口俊平。 19-15、 なんとキャプテン出てきて差を縮めてひっくり返すどころか逆にリードを広げられてしまいました。どうしたことでしょうか。これは優しさが出てますね。ちょっと勝負師よりも優しさが今出てますね、桃田選手。桃田選手がここは1回下がります。フライトはどのくらい桃田選手残ってるんでしょうね。3ポイントぐらいですね、はい、そうですね。佐藤沙耶香選手の登場です。もう、中川優奈選手はこの第2ゲームシングルスポイントを使い切っています。ジャンプしてクロス、躍動感ありますね、野口選手ね。差が広がって 20-15、 5ポイント差になりました。チーム6センスリード。ジャンプしてこれもいいショット、乗ってきましたね、野口選手のフライトあと2ポイントです。これ取っとかなくていいですかね。そうですね、まあ、でもダブルスメインの選手なので多分調子いい時にやっといた方がいいと思いますね、はい。前に落とす、バックハンドでネット前。さあこれが野口選手まだコートに立ってますが最後のフライトです。あと1ポイント。逆にチーム感謝の方がここで変えました。本木拓郎選手が出てきました。ポイントは 22-15、 シックスセンス7ポイントリード。30ポイントまであと8ポイントに迫っています。ストレート、オケを送り込んだ、オケのクリア、これをクリアで返す、前に落とす、ラウンド回り込んでいきます。手前、これも拾った、後ろはどうか、これがアウト。差が広がった 23-15。 これで野口選手はフライトを使い切りました。ここまで山口茜キャプテンは拍手で今迎えてますか。いい働きしましたね、野口選手は。もう8点分リードしてますからね。そうですね、代わって出てきたのは小原美久選手です。沖選手の
バックハンドへのショットを拾ってその後は奥へ。これだけ点数差が離れているので、ホーキ選手ももうこう女子だから優しくとかジュニアだから優しくっていう気持ちを持っていると、はい、そのまま負けてしまう。そうです。ポイント取られました。まずいなという表情でしょうか。桃田選手 24-15 9ポイント差。ホーキ選手を変えます。大堀選手登場。チーム干渉はこれ2ゲーム続けて取られるってことになるとちょっと大変ですよ。そうですね、もう本当シングルスの選手多いので、はい、やっぱ取りたいですよね。そうですね、シングルスは9ポイント差をどう跳ね返すか。大堀奥への球、これも入っています。逆を突かれました大堀です。小原美久選手ポイントを積み重ねてチームシックスセンスあと5ポイント。これもアウト。どうもこの辺 の、 あのコントロールは中学生の方がいいのかもしれないですけど。そうですね、あとやっぱりこういつ自分のタイミングが来るかわからない状況で、はい、まあ、見てわかるようにみんな選手ちょっとベンチに座ってるので体が冷えちゃったりだとか、足が止まったりだとかっていうのはあると思うんですよ、やっぱ体が動くからこそコントロールってうまくいくので、はい、まあ、そこがちょっと今大堀選手体が冷えちゃったのかなっていう印象ですね。そうするとね、また細かく変えた方が、体が温まった状態を保てるからいいのかなと思いますが。さあここは大堀彩選手2ポイント連取で 17-26 30ポイント取るまでシングルスは行われます。ストレート打ち込んだ、これを小原返した。そしてこの逆中のショット飛びつきです。キャプテン同士が今目を合わせましたが、表選手がまずいなというような感じの表情です。多分イメージの中ではここのシングルス取って、でまたダブルスは取られて、でまたシングルスを取って最後に持っていきたいんだと思うんですよ、ただちょっとやばいっていう顔してました ね、 ね。このショット拾ってクロス、これはいいショットを返しまして、これはどうでしょうか。アウトアウトアウト。ここで苦笑いの大堀彩選手。さあシックスセンスはあと2ポイントまで迫りましたというところで、大堀選手がここは変わります。誰が行く、誰が行く。マスクをつけていた穂木選手が行きます。シックスセンスあと2ポイント。このショットはアウトで、山口茜選手が今キャプテン立ち上がって、山口選手行きますか。キャプテン自ら。あと2ポイントとなったところでキャプテン登場。沖野さん行ってきた、返した山口。沖野前に落とそうというショットでしたがネットにかかりました。これは北選手助かりましたね。そうですね、もうほとんど動けていませんでしたね。18-28 どうする。奥のクリアだった。ジャンプしてスマッシュ。奥はクリア、前の落とすショットです。ショットネット前、ストレート返した、ネット前に落とす。クロスのクリア、今度はまた前に落とすショット。よく揺さぶるヤピンの押し、バックハンド。この辺りを返すのは山口選手得意なところなんですけれども、これは返しきりませんでした。ホッキー選手がポイントをまた奪って 19-28。 まだそれでも、はい、いいラリーでした ね、 ね、息上がってますね、はい、ホッキー選手。20-28 です。これはアウトか。アウトだ。さて、ホキ選手もここで、ポイントフライトを使い切りました。ホキ選手も使い切ったということで選手の交代。ここで桃田キャプテン登場。キャプテン同士差は7ポイント。ただ桃田選手もあと3ポイントしかないんですね。で、
シックスセンスの方は常山選手のポイントが結構残っています。フライトが残っています。シングルスのプレイヤーのポイントが残っている。さあ桃田選手はこれはあの自分のフライト使い切って全部3ポイント取らなきゃいけないという状況ですね。そうですね、山口対桃田。桃田の奥への球、今度はクロス低いところで上げた、ジャンプしてクロス、これがアウト。さあ桃田最後のフライトを使い切るところまでいくか。この第2ゲームのシングルス、あと1ポイント、山口選手がここで変わります。神村選手登場。神村選手がだいぶポイントを残しています。桃田はこれがフライト最後のポイント、これがミスですね。あ、ネットにかかったということで、シックスセンスが29ポイント目を奪いました。桃田選手はこれで、フライトを使い切った。あと残っているのは橋村選手と佐藤沙耶香選手、この2人。佐藤選手が出てきました。シックスセンスがあと1ポイントに迫っています。このシングルス、奥へ逆を突く、よく拾う、バックハンド倒れ込みながら、その後のショットはこれは返せない。揺さぶりましたね、佐藤選手が。そうですね、やっぱ左利きなので、どこに来るか結構読みづらいんですよね、はい。その中でも神村選手しっかりあの体使って返せていたと思います。はい、あと5ポイント。シックスセンスはあと1ポイント取ればこのシングルスを取ります。2連勝になります。振った、ネットにかかった。このシングルスもシックスセンスが取りました。 13-24。 いやー、このシックスセンスがシングルスで取りたいチーム感謝に対してシングルスも取って、これで2ゲーム連取、優勝に王手をかけた形になりました。ここはどうでしょうね、あの思うようにあのシングルスのプレイヤーでチーム感謝って取れなかったですね。いや本当そうですね、もうあのキャプテンがちょっと点数出だし取られすぎちゃいましたよね、なんかそんなキャプテンばっかり攻めてもあれなんですけど、はい、やっぱ桃田選手はしっかり自分の10ポイントは取るようにしないと、はい、なかなかあのチームメイトもこう緊張感がほぐれたりもしないので、はい、やっぱ次のシングルスの時には自分に回ってきた時には自分が10ポイント取るんだっていうのは大事かなと思いますね、はい、そうですね。ただここはあのどうでしょうね、中学生の、選手の動き、あのプレーが良かった、際立ってたように見えました。野口くん良かったですよ ね、 ね、で特にあの、はい、ダブルスメインの選手だと思うんですけど、素晴らしかったと思います、はい。さあそれでは選手へのインタビューも引き続きお送りしていくことにしましょう。それではインタビューに行きたいと思います、チームシクセンス、これはあの第2ゲームを取ったヒーローだと思いますが、野口俊平選手にお話を伺おうと思います。コートに立ってあのいろんなプレイヤーとプレーした感想いかがですか？すごい球とかもちょっとすごい、まあ、強くて、で押されそうになったんですけど、最初そこを気持ちで頑張っていきました。結構いいプレー見えてたと思いますが、思い通りにできましたか？最後の方はすごい思い通りにできました。おお、これかなり自信になりますね。まだスタミナ十分ですか？大丈夫ですか？大丈夫です、はい、これからも期待してます、そして、チーム感謝の方はこちらも、ゲームは落としましたけども活躍をした、中川優奈選手です。いかがでしたか、コートに立ってプレーをした感想は？いや、緊張してて足が動かなかったですけど、はい、まあ、どうにか踏ん張ることができました。あ、でも結構いいプレーも目立っていて、どうでしょう、思い通りのプレーができたかどうか？はい、できました。できましたか？自信になりますか？はい、はい、
これから先もいろいろまだ頑張らないと、今チームとしてはね追い込まれちゃいましたから、中川選手の力も重要ですよこれから、はい、頑張ってください。頑張ります、はい、ありがとうございました。高校生中学生2人ですね、ごめんなさい、野口俊平選手と中川優奈選手にお話を伺いました。続いては第3ゲームダブルスをお送りします。 This is Mix and Match And let's start game 3. ミックス&マッチバドミントンチャレンジ、それでは第3ゲーム、これから第3ゲームはまたダブルスに戻ります。ダブルスは15点先取です。もうチーム6センスが2ゲームを取って優勝に王手をかけています。この試合は藤井瑞希さんの解説でお送りしています。キャプテンとしてはね、できれば1勝1敗、桃田選手としてはね、はい、持っていきたかったところがそうならなかった。山口茜選手キャプテンのシックスセンスとしてはだいぶこれ余裕ができたんじゃないかと思いますが、そうですね、なので、まあ、緊張感はもうだいぶほぐれていると思いますし、まあ、山口選手の方はダブルスペアがダブルス選手が多いので、はい、まあ、ちょっとこう疲れですよね、あーはーはー、ここからちょっと疲れとか、あとはこう余裕を持ちすぎて、それが油断になってしまうこともあるのかなと思うので、まあ、またここっていうのが一気にそして流れも変わるので、はい、次のダブルスすごく大事になりますね。まあ、ダブルスは、本当に15ポイントを取るまでの戦いで、それが第1ゲームはいきなり 15-14 というね、 14 オールからどっちが1ポイント取るかというようなもう大激戦になったんで、そんなに差開かないのかなというような感じなんですが、問題はそういうスタミナとか、あるいは今度は第1ゲームとは違う選手の入れ替えというのもありそうですね。そうですね、多分だんだんこの変えるタイミングだとかっていうのが多分分かってきたので、結構桃田選手さっきシングルスの時に後半に多分取っておいたんですよ、自分のフライトを、なので多分そういうのがだんだん分かってきたと思うので、またここの選手交代のタイミングっていうのが見ものかなと思います。また改めてこのフライトがリセットされました。ゲームどちらかに1ポイントずつそのラリーでポイントが入っていくと、そのコートに立っている選手ペアの、フライトが1つずつ減っていきます。で、1ゲームの中では10フライト使い切った選手あるいはペアは、もうそのゲームではその後、出場はできません。残っているポイントが残っている選手で戦わなければいけなくなります。そういったところでどう残してリレーをするか、頭も使いながら、もう我々もそう、もちろんやっている選手たちもこのルールで試合をするっていうのが初めてなので、手探りの状態でおそらく第1ゲームと 第2ゲームのダブルスとシングルスを戦ったはずなので、これからはまたちょっと違った展開になってくるので、ペアも変えてきましたね、この第2ダブルス、第3試合になります。桃田中川ペア、それから保木大堀ペア、橋村佐藤ペアというのが、チーム会社、そして、シックスセンスの方は山口常山ペアと東野小原ペア、そして神村野口ペアというこういうペアで、第1試合のダブルスとは選手を入れ替えて、これから3試合目の2度目のダブルスの戦いが始まります。ですからそうですね、チーム感謝の方は第1試合のダブルスで大堀佐藤というペアを組みましたけど、それを変えてきましたね。そうですね、保木選手と大堀選手で、まあ、ちょっとミックスっぽくするのかなというふうに思いますし、まあ、ただやっぱチーム6センスの方は、ちょっと山口選手と常山選手のペアも強そうですし、田村選手と野口選手のペアも強そうですし、やっぱダブルスの力は穴がちょっとなんかないかなっていうふうに思ってしまいますね。そうですか、さあこれから3試合目、どちらか先に3つゲームを取ればそのチームが優勝ということで、もうすでにシックスセンスの方がシングルスとダブルス、ダブルスとシングルス2つ試合を取ってますので、このゲーム3第3試合で、シックスセンスが勝てばチームの優勝は決まります。
ダブルスは15ポイント続くまで、15ポイントどちらか取るまで続きます。最初のダブルス第1ゲームは14オールから試合の決着という大激戦になりました。さあ今度はチームシックスセンスのサーブですが、東野小原ペアから始まります。そして手前の赤いユニフォームチーム感謝は佐藤選手と橋村選手のペアで始まります。女子4人が今コートに立っている状況です。まずいきなりのラリーになって最初のポイントは向こう側シックスセンス小原選手が決めました。いやもうこのゲームに関しては感謝チームはリードしていかないと結構プレッシャーかかってくるじゃないですか。やっぱここで勝たなきゃっていう思いとこのゲーム自体が競ってくると終盤になってくるとみんなプレッシャーの中でプレーするとどうしてもミスにつながりやすいのでリードしていきたいですよね。埼玉栄中学の女子選手が2人チームを分けて今向かい合っているわけですが、橋村選手にしても小原選手にしてもその、中学団体戦がありますのでダブルスもやってるんですよね。そうですね、なので非常にこの立ち上がりを見るとダブルスらしい、ラリーの応酬になっていて、その中にこの佐藤選手シングルスプレーヤーですがパワフルなショットを持っています。この佐藤選手に打たせる作戦、手前ネットにかかりました。ポイントはシックスセンスが2ポイントリード。今までラリーは、そんなに長いラリーなかったんですが、これ女子のダブルスらしいような感じの立ち上がりになってますね。そうですね、少しゆっくりした展開の中で攻撃できるところでしていくっていう感じですよね、はい、そしてこのショットがまたネットにかかった。5、3、1、シックスセンスがリードを広げています。空いたコートをバック返しました。あのレシーブうまいですよね、第1ダブルスの時にも、はい、このスーパーショットというか速いタッチでクロスに打つショット決めてましたね、小原美久選手です。4-1とシックスセンスリードしたところで、手前側赤のユニフォーム桃田健人選手率いるチーム感謝はそのキャプテン桃田選手と中川優奈選手のペアが出てきました。今度は男子ペア対女子ペアの顔合わせ。ダブルスは15ポイント取るまでの試合です。これはまたいいところに行ってきましたか。そうですね、入りました。 5-2 シックスセンスリード、2人の間へ前衛で張っていました桃田選手がバックハンドで落として 3-5。 ここでチームシックスセンスはペアを変えます。加村選手と野口選手のペアが出てきます。これで今度は男子同士桃田選手のサーブ。桃田選手もどうでしょう、社会人でリーグ戦でダブルスっていうのは経験してましたっけ。そうですね、何回か見たことある気がします、ね、ありますよね、はい、今はシングルスでは絶対出さないようなサーブを出しました。バックハンド奥へ、カメラが打つ、桃田へ前に出ていった向こう側、野口選手が積極的に前を詰めました。野口選手いいですね、シングルスの時から、はい、空いたコートクロス、中川選手対して決めました。第2試合のシングルスで非常にいい働きをチームに対して見せました野口選手が、ここもいい形でスマッシュ決めています。ここは前の中川選手がその野口選手にボディに決めました。5-7
早かったこのショット、しかしアウト。ここで桃田中川ペアはもうフライト8使ってます。あと残ってるのは2。ここはネットにかかりました。ラリーするんですかね。そうですね、まだいますね。来ます。ここは決められました、野口選手が桃田選手の足元にショットを決めて、これで10ポイントフライトを使い切りました、桃田中川ペアはこの第3試合のダブルスにはもうこの後出場できません。代わって入ってきたのが保木大堀ペア。ポイントは6センス9-6でリード。前詰めてくる野口、後ろのカムラへ。保木前に落とす、拾った。これもカムラが拾った。叩きつけた保木。ちょっと当たりどころが悪かったんでガッと切れましたね。そうですね。真下に。めっちゃ先端の気持ちが入りましたね。入りましたか。はい。テンシックス、シックスセンスが4ポイントリード。これ優勝決定まであと5ポイントになりました。ダブルスは15ポイント選手のラリーです。トス後ろカバーしたのはカバー打ったホキ。野口この球はイン。11-6、はい、チーム感謝頑張ってほしいですね。ねえ、せっかくだったら最後までしっかり見たいですね。折り前クロスが来た。オフリー取った。後ろのカムラ、ホキが打つ。カムラが後ろで捉えましたがここは入りません。さあ差は4ポイント。ここでチームシックスセンスペアを変えます。山口茜選手が登場、常山幹太選手とのペア。シックスセンスはこの第3ゲームあと4ポイントに迫っています。山続けてホキの方に打つ。ここもホキ、大堀が上げます。全部後ろへ返してます。これも後ろへ返す。シングルスプレーヤーの常山選手を消耗させようという作戦でしょうか。打ってくる、返します。前の山口、ここでようやく手を出した。これをどこへ打つ。山口選手返す。山口選手はリーグ戦で時々ダブルス出てきますよね。そうですね、ここは大堀に詰められました。ここも大堀、ちょっと常山選手を消耗させてますかね。そうですね、で山口選手と常山選手は、はい、やっぱりパワーがちょっと落ちるので、そこで保木選手一人だけこの4人の中だとパワーがあって、一発で決める力がありますよね、前。これも拾った、帰ってきた。しかしもう常山選手が倒れたままでした。なすべなしだった。シックスセンス、これで 9-11 まで大きい大堀ペアが追い上げば 10-11 まで追い上げました。 10-11 まで追い上げて1ポイント差、消耗戦になっている。さあだいぶフライトのポイントもお互いが消費してきています。山口茜選手が後ろから打つ展開、ホキがゆっくり上げる。これはその山口選手に打たせようという作戦。前に出てきました。今度は常山後ろ、後ろからのショット一発。いいローテーションでしたよね、はい、今山口選手しっかり打って前に出ることによって、常山選手が後ろに下がることができましたね、ここで。今度はチーム感謝がペアを変えました、佐藤選手と橋村選手のペアが出てきました。
げましたが、ここはネット際でした。佐藤選手が決めて 11-12、 1ポイント差。これがフライトです。だいぶ残り少なくなってきています。またしかしこの、ダブルスは激戦になってきた。前の佐藤詰めた、追いついた。12オール。橋村選手のサーブ、これずいぶん長く向こう側の常山山口ペアが立っている形になって、ここも前に落とした。ここは橋村のナイスショット、逆転です。 13-12。 ロングサーブ、山口、佐藤が打ち込む前、お返ってきた。クロス、男子の常山、常山下がった、前に落とす。そしてこの橋村、佐藤橋村ペア、ここは噛み合ってますね。そうですね、常山選手今スマッシュと見せかけてクリア打ったんですけど、はい、全然効いてなかったですね。はい、さあこれで2ポイントリード、チーム感謝。これが3ポイントリードになって、この第3ゲームはチーム感謝がなんとか逆転で取りました。いやこれはもう大ピンチに一旦はチーム感謝が立ちました。そこからはあの割と集中攻撃で相手を消耗させてポイントをもぎ取りました。感謝はこの第3試合はチーム感謝が取りまして、これで対戦成績はチームシックスセンスの2勝1敗。この後は第4試合ゲーム4のシングルスが行われます。これで藤井さんちょっと面白くなってきましたね。そうですね、でまたシングルスなので、はい、多分さっきの、 あの流れだったり、さっきの交代の仕方っていうのの反省点を生かして、はい、またキャプテンが選手を変えてくると思うので、まあ、また さっきよりもより楽しくなると思いますね、はい。これどうでしょうね、久しぶりにこういう、まあ、あの公式の試合ではないんですけれども、かなりラリーも熱を帯びてきて、中身の濃いラリーになってきてですね、体力結構皆さん使ってますよね。そうですね、なんかこう男子の選手の表情を見ているとやっぱりスマッシュを打つっていうこともあって、息も上がっていますし、はい、汗もかいているように見えますし、でさらにやっぱこう見ていて面白いのが、はい、選手が大事なところで集中力を上げたレベルの高いラリーを見ることができますね。残るスタミナがどうか、そして、キャプテンとしてはその選手の入れ替えどころというところも、この後非常に、楽しみになってきます。続いてこの後は第4ゲームシングルスをお送りします。 This is Mix and Match。ザ・レジェンズ・ビジョン・プレゼンツ・ミックス&マッチ・バドミントン・チャレンジ、チームが二手に分かれて、チーム感謝とチームシックスセンスに分かれての、団体戦、ラリーの途中でといいますか、ゲームの途中で選手が入れ替わるという、この新しい今までにない、試合形式で、戦いが繰り広げられています。なかなかここは、それだけに面白いで、日本のトッププレーヤーに、埼玉栄中学の男子は団体今年の全中にカール大会の優勝、そして女子は準優勝という、その埼玉栄中学からそれぞれ男女2人ずつ選手が加わって行われている大会です。5試合行います。ダブルスが3試合、第1試合、第3試合、第5試合、そしてシングルスが2試合、第2試合と第4試合、ダブルスとシングルスを交互に戦って、どちらか先に3つ勝った方が優勝で、ポイントは、ダブルスが15ポイント選手制、そしてシングルスは30ポイント選手制という、シングルスはちょっと長丁場です。でその中に、それぞれのペアあるいは選手が、1ポイント入るごとに減っていくフライト、こういうシステムがありまして、10フライト持っています。この10フライトを使い果たすまでゲームには出られるんですが、使い果たした後はそのゲームには出られないという状況です。そういうルールの中で試合が行われています。だいぶ頭の中で整理はできてきたんですが、流れをつかんだ方のペアあるいは選手はやっぱりこの流れのまま行きたいんで、
キャプテンとしてはその選手を割と長くコートに置きがちだなっていうのはありますね、お互い。そうですね、で気づいたらなくなってたみたいな感じですよね、はいはい、そうするとその選手あるいはペアはそのゲーム使い果たすと、フライトを使い果たすと、そのゲームには出られなくなるんで、我慢もいいけど早めに変えた方がいい。で変えた後にそのやっぱり決め手になるペアなり選手なりがポイントを取り切れればいいんですけど、取り切れないと苦しくなるんですね。そうなんですよね、やっぱりこう点数を取りたいから変えた時に、はい、その選手がミスしてしまうとなかなか流れがつかめないですね、はい、さあこれ今、チームシックスセンス山口茜選手がキャプテンを務めて、他に田村武選手、東野有沙選手、常山健太選手、そして中学生の小原美樹選手と野口俊平選手がいるチームシックスセンスが2勝1敗でリード。チーム感謝追い上げる立場、1ゲーム取って取り返して1対2というゲームカウント。これから第4試合ゲーム4のシングルスが行われます。まずそのシングルスのスタートは、山口茜対佐藤沙耶香、この形になりました。第1シングルス、第2試合で行われたシングルスでも見られた新旧女王対決。まずいきなりのラリーから始まっています。まず最初のポイント山口が取りました。これを見てるとね、あともう少し経つと全日本総合が行われるんですが、2016年がこの2人の決勝戦で佐藤選手が勝って、その後の17年18年山口茜選手が連覇という、こういう歴史があります。その2人の対戦ですけど、その全日本総合でも上位の争いになっておかしくない対戦。ここは佐藤を取り返して1オーバーです。レベルの高いラリーですよね。そうですね、ロンドンの代表の、チーム感謝の佐藤選手と、そしてリオの代表の、山口茜選手の対戦でもあります。ポイントの競り合い、佐藤ポイントを取って2-1。これがアウトで2オール。これあの公式戦ではないイベントの中で、その選手の交代もあるシステムの中で対戦している2人なんですが、やっぱりこの2人がコートに立つと緊張感が違いますね。そうですね、ラリーの質もぐっと上がりますし、はい、こうお互いがしっかりとあの集中して配球しているのが見えますね、はい。でチーム感謝2オールになったところで選手交代、向こう側赤のユニフォームのチーム感謝は選手を入れ替えてきました。橋村若菜選手が登場。でもこの手前側の山口茜選手は中学生の時に、ね、もう全日本代表入りを果たしたんですよね。そうですね、ストレート返した前に落とすショット、ネットを越えて、そしてラインギリギリに決めました。西村ポイントを決めて3オール。すぐにサーブに行きます。クリア、少し浅くなった。しかし山口茜選手、これをネットにかけました。チーム感謝、橋村若菜選手のところで相手は山口茜選手ですがリードを奪いました。逆転です。ここはスマッシュ決めた。いいですね、いいですね、しっかり攻撃できてますね、これで8ポイント、
お互いの合わせたポイントが8ポイントになりまして、山口茜選手はプライト8使いました。これで9を使ったことになります。これもう1個いきますか。10いくんですね。いくんですね。これが山口茜選手のこのシングルスの試合、このゲームの中では最後のラリーになりますが、ポイントは今山口選手取りました。これで5ボールになったところでもう山口選手は交代です。はい、10ポイント、フライト10使い切りました。お互いにこれで10ポイント取ったことになりますが、ここまでずっと山口選手が出ていました。山口選手はこの第3試合のシングルスはこの後出場できません。第4試合のシングルスこの後は出場できません。橋村、田村の対戦になりましたが、このポイントを橋村選手が取りました。チーム感謝1ポイントリード。ストレートはアウト。田村選手ガッツポーズしましたが、わずかにアウト。橋村選手リード7-5。あのラウンドからの金選手カットが素晴らしいですけど、ほとんどノータッチなんですよね。でこのシングルだけではなくダブルスの時にもノータッチ取れてたので、相当読みづらいんですよね。こうなんか光るものを持ってるんですね。そうですね。で体はゆっくりシャトルの下に入るんですけど、スイングスピードが速いので、結構鋭いショットが来るんですが、あのゆっくりした体の入り方だともう少し緩い球が来るかなって思いがちなんですけど、今あの橋村選手のラウンド側からのショットっていうのは、スイングスピードが速くていいショットでした。その橋村選手に代わって大堀彩選手が出てきました。チーム感謝。カメラのジャンピングスマッシュ。これはもうあのこのジャンピングスマッシュの力強さ、速さ、今今日の中では一番のショットを打ったような感じです。ポイントは7-8、シックスセンスが1ポイント追い上げています。ネットにかかってチーム感謝リードが広がりました。9-7。神村選手がここで変わります。神村選手がアウトします。田村選手はまだフライトを残した状態での交代。代わって小原美久選手が出てきました。ストレート大堀、これを返して前に落とす。このクロスのショット後ろ、これは入ってます。いっぱいのところ、見事なコントロールでした。先ほどのあのラリーで橋村選手ももうフライトを使い切ってるんですね。ですから山口茜選手、橋村若菜選手ともにこの、この後のシングルス第4ゲームにはもう出場の権利、チャンスがありません。このシングルスは30ポイント取るまで続きますので結構長丁場。その中でもうすでに1人ずつ両チーム、この後のこの第4ゲームには出場できない選手がすで、に出ています。なりません。チーム会社リード 11-7。 ラフル選手のコントロールも良くなってますね。そうですね。第1シングルスの時よりも体も動いてますし、ショットも高いですね。さあそれをどこまで粘って返せるか。小原クリア、いいところに落とします。どっちクリア打ってくるのか前を落とすのかちょっとわからないようなショットを打ってきました。ここで小原選手を変えます。野口キャプテン、野口俊平選手登場。先ほど調子良かったですからね、ここで連続ポイント多分シックスセンスチームは取りたいのかなと思いますね。ただ大堀選手はそれを許しません。大堀選手も随分フライト使っています。あとフライト残ってるのが2つ。ストレート、これまだ行きますか。モート選手変える気配ないですね。キャプテン
ということで、これが大堀選手にとっては最後のラリーです。フライトコールを使っています。ポイントは 15-8 でチーム感謝がリード。ここは奥へ、追い詰めました。この選手ポイントを取った。ここで、大堀選手は交代です。まだいけそうな雰囲気が大堀選手にあったんですが、これでもこのリードは大堀選手よく取りましたね。そうですね、連続得点取れたのでいい流れだと思います。はい、ジャンプして沖選手が向こう側、チーム感謝。後ろはどうだ、見た、入ってた、入ってました。それを見てちょっとホッとした感じのようなガッツポーズ。この第2ゲームはチーム感謝はもうすでに2人ポイント、フライトを使い切った選手がいますので、これどうでしょう、モーターキャプテンはこのシングルスに関して言えば一人の選手に長くやらせるっていう作戦ですかね。そうですね、両チームともそういう雰囲気がありますよね。はいはい、長いラリーです。うん、追い込まれた。野口選手のちょっと今どこが良かったですか。そうですね、打点が低いところから、はい、鋭いロビングってなかなか打ちにくいんですけど、しっかりラケットを振ることができていたので、はい、思ったよりも速い球で奥に来たんですよ。それがホキ選手、もう少し体を動かさないと、はい、やっぱりラケットの面にヒットすることができなかったので、そこが良かったと思います。はい、今度は手前チップセンスの常山幹太選手が登場。ただこのショットがアウトになって、チーム感謝セブンティーンテンでリード。沖田九郎選手のショット、ストレート、まあここはネットの前に落としていきました。早かったですね。はい、スマッシュ打った後に前に出るスピードが素晴らしかったと思います。はい、イレブンセブンティーン、ネット前です。さあシックセンスが追い上げています。シックセンスはここまでの3試合2勝1敗とリードしていますので、このシングルスを取ればシックセンス優勝、チーム感謝が取り返せば2勝2敗で最後のダブルスに優勝の行方決着が持ち越されます。桃田選手が出てきました。キャプテン登場、チーム感謝。桃田対常山、日本のナンバーワンナンバーツーが今戦っています。コート上奥手前、奥へ持っていった球がアウト、サイドアウトです。常山のポイント。まあ、この2人、これも全日本総合で決勝で当たってもおかしくないっていうね。そうですね、なので一気にラリーの質だったり集中力が上がってますよね。はい、この球は上がりませんでした。常山 18-13、 桃田のチーム感謝がリード。常山クロス、いいところに決めました。沖選手は、フライトを5残しての交代。クロス、クロスです。これを拾った常山、ヘアピン、これも世界トップクラス。前に落とす、拾った、後ろどうだ、アウト。桃田リードを広げます。
ちょっと今までの桃田キャプテンはいいところで出てきて大事なポイントを相手に取られてますから、ここは意地でもね、そうですね、取らなきゃいけないですね。決定のクロス、逆へ今度はクロスを決めました。見下げます。これでチーム感謝20ポイント目、30ポイント取るところまでラリーが続きます。桃田選手ここで退きました。代わって中川優奈選手が登場。桃田選手もフライトを残した状態での交代です。チーム6センスの津山選手は依然としてコート上、ネット前、お、ここはどうだ、ネットタッチですね。ただ惜しかったですね、今、はい、しっかりプッシュに行く準備はできていたんですけどね。15-20 OK、ポイントをかけました。ここはヘアピンが上がらなかった。6センス追い上げます。ここで常山選手が交代。ここは埼玉栄中学のチームメイト同士の対戦、こちら野口新平選手登場。差は今4ポイント差。ストレート、手前は野口、新メイト同士の対戦はこれがアウトになって、合計ポイントが3ポイント差になりました。 17-20 この2人の対戦を見ていて藤井さんどんな印象ですか？そうですね、やっぱり逆にその今までは先輩とか日本代表のみんなだったので野口選手も思い切りいけてたと思うんですけど、なんかちょっとこう緊張してるというか、取れるなら取りたいっていう思いがあるので、ちょっと体もなんか硬く見えたりもしたんですけど、ポイント行ったり来たりしています。センスが迫ってきました。3ポイント差。ここでチーム感謝はプレーヤーを変えます。佐藤沙耶香選手が出てきました。2ポイント差。19-21。ここから本当にどのタイミングで誰を使うかっていうのがすごい大事になってきますね。まだリードしている側でも必要なポイントが9ポイントある。これで1ポイント差になりました。ただ桃田選手まだ5ありますからね。そうですね、桃田選手が残ってますね。で、シックセンスの方はシングルスプレーヤーの山口茜選手、常山幹太選手、これがもうポイント、フライトを使い切っています。この後出られません。で、出てきたのが東野有沙選手、これを決めた。佐藤決めました。ここはシングルスプレーヤーとダブルスプレーヤーの対戦で、シングルスプレーヤーの方が有利かなという状況です。佐藤沙耶香選手がシングルスプレーヤー、どれだけ拾えるか、一人で動かなければいけない揺さぶられている東野有沙選手。ジャンプして打った、これ得意なショット。いや、ただ本当第1シングルスの時もそうだったんですけど、東野選手のシングルスってなかなか見たことなかったんですけど、できますね。できますか、はい、体も動きますし、これはその東野選手でも届かないところに佐藤選手が落としてきました。チーム感謝2ポイントリード。クロス、いいクロスです。下がってラウンド側からのストレートはアウト、ネット。ここで山口選手、キャプテンが選手交代を告げました。小原美希選手が出てきます。3ポイント差。もう山口選手も常山選手も出られないというのがこの第4試合のシングルス。
奥への球はサイドアウト。よく拾ってこういう風に点にする河原選手。そして今度は向こう側、中川優奈選手が登場してきました。今度は同じ埼玉栄中学の男子と女子の対戦。大きなクリアの応酬、そこから流れが変わりました。前出ていってネットイン、中川選手ポイントを取りました。25ポイント目、25-22。 さあこれは浅くなってチャンスボールをしっかり河原選手が決めています。同じチームの男女でこうやって対戦っていうのも、ね、練習ではあるのかもしれませんけどね。そうですね、なので一応どんなプレーかっていうのは、まあ、頭に入っている中でやるっていう意味で言うと、はい、なんとなく分かってはいる中での対戦ということですね。後ろどうでしょう、これはアウト。小原選手交代です。カムラ選手が出てきました。それを見ての交代か。お、モモタキャプテンが自ら行きます。あとチーム感謝がこのシングルストロームに必要なポイントは3ポイントというところで、モモタ選手登場、キャプテン出てきました。どうだ、アウトです。あと5残ってますからね、フライトが。なので、それを計算して桃田選手出てきたんですね。そうですね、はい、最後まで桃田選手でいける。そこへ田村選手が思い切って叩き込もうとしましたが、ネットに弾き返されて、チーム感謝この第4ゲームあと1ポイントで勝利。返す。この試合で一番大きな声が出ている田村武史選手、金銭でのラリー。この辺りはドライブ戦得意なこのカムラ選手が取りました。ダブルスのドライブ戦って言ったらもう世界ナンバーワンですもんね。そうですね、低い展開得意ですから、あえて真ん中に打ってドライブが来るようにしてましたよね、はい、あと1ポイントというところでモータ選手が退きました。ホキ選手出てきた。差は5ポイント。首ながら前に落とす柔らかいショット。その後はストレート。声だったらお互い負けてないというような両選手、ともにダブルスの選手が今シングルスで戦っています。同じ田波優衣チームメイト。バックハンド、いやー、これはホキ選手粘り勝ち。このシングルスはチーム感謝が取りました。これで2勝2敗になりました。ここは、シングルス得意な選手が多いチーム感謝、うまく選手の交代もつないだような印象がありました。そうですね、だんだん、作戦も決まってきているように見えましたし、あと大堀選手がしっかりポイントを重ねることができたので、はい、流れがずっとチーム感謝の方にありましたね。そうですね、はい、リードリードで試合を進めることができました。さあこのミックス&マッチバドミントンチャレンジは、最初の2つをチームシックスセンスが取って2連勝、優勝に王手をかけましたが、チーム感謝が盛り返しました。ダブルスとシングルス取り返して2勝2敗になりました。この後はいよいよ最後、決着をつけるのは最後のダブルス第5試合になります。この後お送りします。This is Mix and Match. Mix and Match バドミントンチャレンジ、ラリーが白熱しています。勝負も競り合い、得点がですね、ダブルスが大激戦、そしてシングルスは流れが掴んだ方が若干こうリードを広げて、取るという同じような展開。
で2連勝から2連敗、2連敗から2連勝で2勝2敗でいよいよこの後の、第5試合ゲーム5です。でこれまでダブルス2つ行われました。この第5試合第5ゲームもダブルスなんですが、これまでとはルールが違います。今までのダブルスはペア固定だったんですが、この第5ゲームのダブルスはペアの中で選手をペアを入れ替えることができると。だから最初に例えば、桃田選手と保木選手と組んで始めてもよくて、その桃田選手が試合の中で次に例えば中川選手と組んでもいいとか、こういうことで、ペアを入れ替えられるというのがこの最後の第5試合の特別ルールです。まあ、今回このイベント非常に新しいルールの特別ルールで行われているイベントなんですが、中でもこの第5試合というのは、第5ゲームというのは特別なルール、これがまたどうなるかですね。藤井さん、またここまでと変わってくるので、はい、難しいですね。まあ起点になる選手、まあもちろんチーム感謝の方だと保木選手になってくると思うんですけど、はいはい、まあ、保木選手と桃田選手をどのタイミングで出すかっていうところですよね、はい、なのでそのタイミングと、あとは、まあ、チームシックスセンスに関してはカムラ選手が多分軸になるので、カムラ選手と、まあ、常山選手の出すタイミングですよね、はい、これがポイントになってくると思います、これもただフライト10、これを使い切ったら出られないというのはそれぞれの選手にあるわけですから、ペアを変えたとしても片方の選手がもうフライト使い切ったら出られないわけでね。そうですね、ここも悩みどころですね。なので一番強いペアはあえてこうその2人で10ポイント使うのもありかなって思うんですよ。あーはーはーはー、一番強いところで、ね、そうですね、できるだけポイント取って、そうですね、一番強いのは、でも難しいですね。難しいですね、はい、その辺もキャプテンのこれは采配次第ということになりますが、自分もプレーに加わりながらそこまで考えなきゃいけないんで、これは今チームシックスセンスの山口茜キャプテンですが、山口キャプテンにしても、それからチーム感謝の桃田健人キャプテンにしても、どう工夫するのか頭を悩ませるところではないかと思います。ただここまで優勝の行方、まあ、あの試合がもつれてきたっていうのは最高の形ですね。そうですね、やっぱりみんなの表情を見ていても、はい、だんだん笑顔ではなく真剣な表情に、はい、なってるように見えますね。例えばナショナルチームの同じシングルスプレーヤーの対戦とか、あるいはまた、中学生のチームメイト、同じ男子なら男子、女子なら女子の対戦になった時っていうのは結構表情変わりますもんね。そうですね、一気に集中力上がりますよね。ここはダブルスですから、いずれもいつも組んでいる選手とは違う選手と組んでのダブルスを、まあ、それもまたこの第5試合というのは組み替えることもできるということで行われていく、ゲームですが、さあどういう結末になるのか。ここまで行われた2つのダブルスがもういずれも大激戦になりましたからね。そうですね、まあ、ただもう本当最後なので、ここはもう真剣勝負の数がここまでとは違うぐらい、はい、多分一ラリー一ラリーがみんな集中力上げてくると思いますね、はい、こう藤井さんもダブルスプレーヤーとしてロンドンオリンピックで銀メダルを獲得されましたが、ダブルスっていうのは結構リズムがありますよね。そうですね、なのでそのリズムをどれだけ崩すかっていうふうに考えていましたし、はい、そのリズムがいい時にはこのまんまのリズムでっていうか、あえて間を取らずに、はい、すごいいいテンポで試合に持っていくっていうのも大事だなっていうふうに感じていました、はい、そのリズムをこれ途中で、ね、ゲームの途中で変えながら、しかもまたペアもひょっとしたら変わるかもしれないっていうのは、流れがそれで行ったり来たりする可能性ありますね。そうですね、さて最初は、まずこちらチームシックスセンスは山口東のペアです。で向こう側は佐藤大堀ペアで始まります。サーブは山口選手、レシーブ佐藤選手で始まります。さあいよいよ優勝はこの第5試合、このダブルスに
持ち越されました。試合が始まりました。東野のジャンピングスマッシュ。出だしリードした方がやっぱり精神的にチームのみんなが余裕を持ってプレーできるので、はい、ここ出だしまあ3点ぐらいは大事ですよね、これがネットにかかった、いきなりもう2ポイント取ったところですが、お互いが1ポイントずつですが2ポイント入ったところですが、山口選手が退いて小原選手が東野選手と組みます。いきなりその第5ゲームならではのルールを山口茜選手が今、生かしてきました。後ろで東野、大堀に打つ、大堀が上げる、小原が下がって、中学生の小原選手が打ちます。大堀選手へ、佐藤選手へ、そして今度は東野選手です。ローテーションをしています。しっかりとしています。東野が下がった、佐藤の前、大振りストレート、これを高い位置ですが小原捉えて返す、打っていく、前攻める、ネットインしています。大振り返した、東野のストレート、もう一本は佐藤の前、今度は大振り、小原の前ですが2人の間ですが、よく拾ってつなぎます。ストレート、もう一本前出ながらのショット、ローテーションしました。東野が後ろ、佐藤が前で拾う、向こう側はサイドバイサイド、攻め切りました。東野小原ペア、いいローテーションもしてますね。そうですね、もう本当にダブルスっぽくローテーションできてますし、はい、まあ、何よりも集中力が4人とも高かったです ね今のラリー、はい、で今度は山口茜選手、キャプテンは、加村選手を入れてきました。東野選手が退いた、それを見て今度は桃田キャプテン、桃田選手は誰を入れるか。おお、ここは中川選手を入れます。バックハンドネット、これで今度はチーム感謝が追いついて2オン。あ、非常に細かい選手の入れ替えです。これはですからまだ2ポイントずつしか入ってないんで、フライトはあまり消耗していない状態でお互いが選手を入れ替えています。今度は手前側のチームシックスセンサー、野口選手を入れてきました。野口バックハンド、ミックスダブルス対男子ダブルスという形になっていますが、川村選手が佐藤選手の後ろへ、3-2シックスセンス1ポイントリード。もう思い切りよく出ていきました。野口俊平選手、今度は向こう側のチーム感謝は、あ、男子同士にします。保木選手出てきました。藤井さん、目まぐるしいですね。そうですね、やっぱり最後はみんな選手一人一人がこう一ラリーずつで変わっていくというか、はい、スピード感がありますね、より、はい、ここは男子4人がコートに立っている形です。常山選手が出ている手前側のシックスセンス、常山野口ペア、ラリーもポイントが細かくお互いに入っていって、長い連続ポイントはさすがに取れません。今度は東野選手が出てきて、東野常山ペア、小川選手が打ちます。後ろで小川選手が打って、前にホキ選手がいる、ここは前に出てきた、前に出てきたショットで決めました。小川選手決めました。今度はホキが後ろです。前で捉えた、東のジャンピングスマッシュ、小川ストレート、際どいコース、今度は2人の間、そして東野へ、常山へ打ち分けています。ホキが上げる、常山の打つストレート、空いたコートに返ってきた、ここを叩いた、小川もう一本、前のホキ、東野下がってホキへ、ホキの真ん中へ、
ピングの間常山がさばきました。今度は東野へ打ちます。高い球、高さを変えて打っています。常山はジャンプしてのドロップショットの後はスマッシュ、これを返してます。小川選手バックハンドネットにかかった。これはあの常山選手のスマッシュよくあの高松選手取りましたよね。そうですね、しっかり取れていましたし、まあ、男子3人で女子1人だったんですけど、はい、東野選手もレシーブしっかりできていましたね。さすがミックスダブルスをしているだけで、あの慣れてるなっていうふうに思いました、はい、面白いラリーでした。ネットにかかっています。これでチーム感謝がリード、うん、このチーム感謝はちょっと今2人が長くプレーをしている状態ですが、どんどん手前側のシックスセンスは選手を入れ替えます。いっぺんに2人変わりました。山口カムラペア登場、そして向こう側は桃田選手が出ていきました。キャプテンが出ていって最初のポイント、変わったキャプテンの桃田選手のところへ送ったカムラ選手の球がアウト、セブンファイブ。桃田に打った、カムラが決めた。ちょっとサーブ回り早いですね、で今ここで中川選手がちょっと長くなりました。中川選手を交代させます。お、ここは桃田選手と大堀選手というペアになりました。富岡高校の2人、大堀、向こう側のペアはその先輩後輩の男女なんですけども、左利き同士。振り上げる、空いたコート、よく拾った大堀、カムラが打つ、大堀奥へ返す、山口が打ちます。モーター、モーターに打つ、山口がよくモーターに打っています。カムラストレート、クロスで返したモーター、大堀打ちます。カムラのところ山口が浅いところを打った、もう一本大堀を攻める、ここはしのいだ、桃田ジャンプして打つ、返したカムラ、ジャンプして前へのショット拾ったカムラ、ここもまだ全力では打っていない桃田、カムラストレーター大堀、山口前で捕まえましたが、これがネットにかかりました。いやまたこれも面白いラリーでしたね。いいラリーでしたね、今攻守交代も多かったですし、はい、しっかりあの大堀選手も必死になんですけど、返そうという気持ちがすごい伝わってくるラリーでした、はいはい、この中ではやっぱりダブルスから一番遠ざかっているのは大堀選手ですもんね。そうですね、なのでこうどうにかこう足を引っ張らないようにというか、そういう思いで一生懸命返せているんですよね、はい。ポイントはチーム感謝が 8-6、 2ポイントリード。ここで一旦、まあ、15ポイント選手のダブルスですので8ポイントチーム感謝の方に入ったのでコートチェンジが行われます。さあ、この第5ゲームを取った方が優勝、2勝2敗で迎えています。最初の2つはシックスセンスが取りました、後の2つを、感謝が取りました。2勝2敗で迎えた決着をつける第5ゲーム、ダブルスのペアを入れ替えることもできる中で10フライト消耗するまで選手はコートに立てます。でポイントは15ポイント選手、どちらかに15ポイント取ると、そのチームの勝利が決まります。同時に優勝も決まるという形ですが、今 8-6、 さあ試合再開。今度は画面手前にチーム感謝リードしています。8-6、向こう側に6センスが入りました。ペアは今は手前側のこのチーム感謝大堀橋村ペア、向こう側は山口野口ペアだったんですが、その山口選手キャプテンが退いて常山選手が入ってきました。 9-6、 サーブは大堀、大堀のところにしっかりと野内が打ってポイントを返しました。 7-9。 前の堀、後ろの足
橋村、前の大堀という形ができていました。今大堀選手よくラケット振りましたね、はい、前で振るっていうのは思い切りが良くないとできない。そうですね、あと振り遅れたんですよ一瞬。なので本当は多分前に置いても良かったんですけど、そうするとまた1からラリーしなきゃいけないところをちょっと遅れてもラケットを振ることができたのでミスにつながりましたよね。この辺勝負感ですかね。そうですね、前に出ている橋村の攻めがここはものを言いました。11-7、あと4ポイントまで来ました。チーム感謝。やっぱり女子と男子ってこうスピード感が違うので、力があるのは男子選手なんですけど、はい、女子のリズムに合わせながら自分たちのリズムに持っていくって難しいんですよ。はあはあ、それがすごく出てた今ラリーでしたね。ここも橋村決めています。向こう側のシックスセンスは小原選手と常山選手のペア、山、このチーム感謝の方は中川選手がもう、フライトを使い切っています。返せませんでした。で、追い上げなければいけない山口茜キャプテンのシックスセンスはここでペア変えます。あやちゃん、ライフ消えた、ライフ消えちゃった。東野選手が出てきます。で、大堀選手はこれフライト使い切ったんですかね。結構長くいましたよね。そうですね、はい、ということで佐藤沙耶香選手が登場。またペアが変わった。東野選手と小原選手が向こう側のペアです。女子4人という形、今のコート上ポイントは 8-12。 前のネット、9-12となったところで、チーム感謝は桃田選手が登場。佐藤選手とのペアです。桃田後ろへ、小原が拾い上げます。おっと、うまく前でさばきました。さあ、シックセンスが追い上げる。2ポイント差、10-12。前で捉えた桃田、ここは桃田が前で捕まえたように見えたんですが、あ、そうですね、13点。ちょっと追い込まれました。あとチーム感謝は2ポイントになったところで、シックスセンスは神村東のペア。佐藤選手のサーブ、東野のジャンピングスマッシュ、桃田が返した。佐藤、桃田、佐藤が上げる、神村が打つ、前の東野、おお、返した桃田。ここは桃田に上がってきました。佐藤前で捉えます。捕まえました。佐藤が前で捕まえました。やっぱ後半プレッシャーかかってきますね、はい、さあ、チーム感謝がチャンピオンシップポイント 14点。シックセンス、こちらからキャプテン追い込まれました。ここで桃田保木ペアになりました。桃田が打つ、空いたコートへ桃田が打ちます。東野へ、東野が前へ出ます。前に落とします。うまいショットでした。ミックス見てるようですね、動きが。そうですね、はい、素晴らしいですね、はい。ただもうチーム感謝は今チャンピオンシップポイントを迎えています。あと1ポイントで優勝。ここで山口茜選手がフライトの状況を確認しながら出てきました。山口神村ペアに変わりました。 11-14、 攻めるホキ、これが決まった。最後は神村に決めて、チーム感謝が優勝。なんと大逆転勝利。先に2ゲームを落とした後の3連勝ひっくり返しました。ミックス&マッチバドミントンチャレンジの優勝はチーム感謝。桃田賢斗、北拓の佐藤沙耶香、大堀彩、中川優奈、橋村和から、この6選手がチームを組みました。チーム感謝が優勝です。先に2ゲーム取ったチームシックスセンス、山口茜、神村武史、東野有沙、常山勝太、小原美希、野口俊平、あと一歩のところまで行ったんですが、大逆転という形になりました。
や大激闘だったんですね。それにしてそうですね、出だし一気にチームシックスセンスがいくのかなと思ったんですけど、はい、やっぱり後半だんだん体が動いてくるにつれて、チーム感謝の方の動きが良くなったり、はい、あと集中力が上がったりと、すごいいいプレーをたくさん見ることができましたね、はい、シングルスプレーヤーが割と多いチーム感謝としては、そのシングルスプレーヤーの個の力で一人が踏ん張って長くポイントを取ったっていうのが逆転結構目立ったような気がします。そうですね、やっぱり、はい、シングルスプレーヤーがしっかり力を出していることで点数差が離れたりもしていたので、はい、やっぱりそこっていうのはポイントだったかなというふうに思います。はい、それにしてもこの第5ゲームのですね、目まぐるしく選手が入れ替わってのダブルスが、またこれはこれで面白かったですね。そうですね、スピード感あって面白かったです。はい、優勝はこのチーム感謝、桃田健斗選手キャプテンの、チーム感謝が優勝。この後は間もなく閉会セレモニーが行われます。Great game players, 皆さんお疲れ様でした and congratulations. And now we'd like to present the winning team, Kansha, with their winning prize, Lipovitan Jelly, courtesy of Taisho Pharmaceuticals. The presenter is London Olympic silver medalist, Miss Mizuki Fuji. それでは優勝チームのチーム感謝には大正製薬様よりリポビタンゼリーが贈呈されます。プレゼンターはロンドンオリンピック銀メダリストの藤井瑞希様です。藤井様ありがとうございました。 Thank you very much and congratulations to the winning team。それでは if we can have each captain close with a few words from Team Sixth Sense, Captain Yamaguchi。 それでは最後に両キャプテンから一言ずついただきたいと思います。まずはチーム Sixth Sense 山口選手から。はい、勝負は負けてしまって残念なんですけど、みんなで楽しくプレーできましたし、見てくださった方々にも、面白さが伝わっていれば私たちもとても嬉しく思います。はい、ありがとうございました。 And next from Team Kansha we'd like to speak to Captain 桃田。続きまして桃田キャプテンよろしくお願いします。はい、そうですね、もう本当に今は大会が全然開催できない中でこういうイベントを開催してもらって、なんですかね、いつもと違う緊張感の中で羽を打つことができましたし、こういうイベントが世界各国で行われるのは本当に嬉しいことですし、バドミントン界が今後も盛り上がっていけたらいいかなと思います。はい、本当に楽しかったです。ありがとうございました。はい、桃田キャプテンありがとうございました。そして選手の皆さん、今一度お疲れ様でした。ありがとうございました。以上をもちまして The Legends Vision Presents Mix and Match Badminton Challenge This closes all games. Thank you very much and we hope to see you next time. さあ、ザ・レジェンズ・ビジョン・プレゼンツ・ミックス・マッチ・バドミントン・チャレンジ終了となります。本日は皆様お疲れ様でした。そしてありがとうございました。 Thank you very much. え、今回のザ・レジェンズ・ビジョン・プレゼンツ・ミックス・アンド・マッチ・バドミントン・チャレンジ、藤井瑞希さんの解説でお送りしてきましたが、まあ、皆さん楽しんでもらえたと思います。選手の皆さんもそうです、ご覧の皆さんもそうですが、まずナショナルチームのプレーヤー、ね、たちが、はい、非常に元気だというところを見られてよかったですね。そうですね、毎回ではなかったんですけど、はい、やっぱりいつもの国際大会でしているような集中力で、いいラリーも見られましたし、はい、あと笑顔も見れてすごくいい大会だったなというふうに思いますね。そうですね、まあ、このまま次には本当に真剣勝負の全日本総合というのもありますからね、はい、これに向けて一つ、まあ、リラックスした状態でこうやって体を動かすことができて選手にも弾みになったんじゃないかと思います。それと中学生良かったですね。そうですね、こんな機会ないですからね、はい、でもやっぱりファンの皆さんもこうやって、
山口選手だったり桃田選手のプレーを見られたことがすごく嬉しかったのではないかなというふうに思います、はい。これだけの戦いを皆さんに見せていただいて本当に我々も感謝したいですね。そうですね、はい。ありがとうございました。いよいよこの後は全日本総合選手権が行われます。来年はいよいよという年にもなります。藤井瑞希さんの解説でお送りしました。どうもありがとうございました。ありがとうございました。